先生、アニメ次回予告始まりますよ。どれどれ、何やら真剣な話し合いの模様。ななみさんの膝枕気持ちよさそうです。再び柴関ラーメンへ。便利屋68の皆さんも常連になったようです。あれ、ですがまた先頭に芸能学園の生徒さんも登場です。次回第5話、友達なんかじゃない。先生、アロナも友達100人できますかね。いかがでしたか。次回もぜひ見てください。じゃんけんぽん。